はい。はい、それではインラインスケートのデモンストレーション、スラロームデモンストレーションを行います。音楽お願いします。さあ、行ってみよう。まず最初に簡単なものからご説明。両足を揃えるパラレルという技。両足を前後に向けて、エリアに向けるメイクという技。どんどん技が難しくなってきます。足をクロスずっとストリック。足1本、片足1本、ワンフェット。足元をよく見るといろんな技、ちょっとずつ使います。これがバックしていく。同じように後ろ向きに滑るんだけど、今度はバッククロスというトリック。だんだん上手くなってきたら難しい技にチャレンジしていきます。バックワンフット。オープンレッグス。足を開脚して横方向に進んでいく。オープンクロス。先ほどの技と比べるとアイロンをまたいでいるのが大きな特徴。さあ難しい技に行きます。今度はキックオートリック。先ほど見せた簡単なトリックをいくつか組み合わせて受けていくキックオートリック。このキックオートリックを使って競技会、大会で勝敗を競い合っているのがスラロームのあってあります。さあ、2人で同じ技を練習してきました。シンクロトリック。息を合わせて抜けていく。さあ、もう一本いってみよう。小学生、2年生、3年生の少女コンビ、頑張って練習してきました。Thank you。さあ、横方向に変な動き、ガヌイトリック。入るから行きました。 Thank you。 さあどんどん行きましょう。次はさらに難しいシンクロトリック。先ほどのと何が違うのか。大きな違いは戻ること。アイロンを戻って、さらにもう一回戻って、1往復半、長い長い道のりだ。ミスは許されない。それがシンクロトリックの難しさ。ここでエンド。センキュー。大きな拍手をお願いします。さあさらにレベルアップ。2人よりも3人が難しい。3人のシンクロトリック。さあ一生懸命練習してきました。同じ動きを練習してきた。ここで戻る。さあ綺麗に合ってるでしょうか。さあまだまだ戻るよ。最後にエンド。センキュー。さあスタートはね、一人で滑るのも2人で滑るのも楽しい。みんなで滑るのも楽しいです。ぜひぜひ楽しんでください。センキュー。さあいろんな技があるんです。ぜひいろんな技チャレンジしてください。さあ音楽チェンジとともにさあ足を乗ってもらいましょう。インラインスケートを使ったダンス、インラインダンス。指を合わせリズムを合わせ笑顔でゆったり楽しくいこうね。インラインダンス。イェイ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 。みんなで最高の話インラインダンス。ぜひ手拍子をお願い。Thank you。 さあリズムに戻っていきます。足のメンバーを紹介しよう。こちら側からボナーに小学1年生センター弱い8歳にしてこの動き一生懸命練習をしてきました。みんな応援よろしくね。ご覧でした。ありがとう。さあ次はこちら側からミサト小学3年生、同じ8歳ですが小学3年生、一生懸命ダンスもやっております。Thank youミサトでした。さあ向こう側から小学6年生、
足がそれ方向には上がっております。なんと今度はクロスをしている。そしてつま先で立っている。さあ受け止めてエンディングミューでした。Thank you。さあ子供だけではなく大人も楽しむことができるスラローム、ぜひ大人の皆さんもハマってみてください。最初は難しいとは思いますが、最初ああいったところから回って歩くところからできるのがスラロームの楽しいところだと思います。以上、スラロームのデモンストレーション、チームインライナー書いてますが、スラロームメインのチームアッシュでした。ありがとうございました。この後向こう側でスラロームの体験会をやりますので、ぜひぜひインラインスケートローラースケートを持って遊びに来てください。ありがとうございました。She did ballet. What more can I say? He wanted her
delicious. I think about you all the